ボムボムキャベツマンなんて盾があったら余裕。立てないとやばい、立てないとやばい、夜でもやばい、石油ジャウジャはもっとやばい。みなさんどうも、ピカチュウです。ドイヒーくんだろ、ピカチュウじゃないじゃん。でもピカチュウより可愛いよ。そんなことはない。前回のドイクラは変なのを見つけたんだよね。略奪者たちの基地ね。今日はあんなのに比べたらもっといい建築をやっちゃうぞ。前回告知した通り、今回はニャンコ大戦争のガラス猫を作るぞ。と言ってもまずは設置しなきゃいけないから大変なんだよね。そろそろダイヤの道具に修繕つけないとな。先生頑張って釣りで修繕ゲットしてよ。先生だって素材集めとか大変なんだからね。先生冷たいな。先生が悪いやつみたいになってる。わかったよ、釣り頑張るよ。このちょこんと残ってる部分がガラス猫建設予定地。まだまだ整地しなくちゃいけないから、あじゅっぺじゅっぱー。整地しながらもガラス作り。マグマタンク猫のリクエストも来てるから、かなりガラス作らないといけないから大変。にゃんこ村っていう新しいデータ作ってクリエイティブで作った方が早いかもな。ここまでサバイバルで頑張ってきたのにそれでいいのか。うるせえ、巨神猫作ってとかリクエストも来てんだよ。サバイバルではもう限界だよ。夜になったから寝ようかな。なんだ、あそこに変なのがいるぞ。上半身が骸骨で下半身が雲だ。合体してる。ただ上に乗ってるだけだから。雲倒したぞ。今度はカピカピお米粒くんも現れた。どうした、バケモン同士で仲間割れか。これはどっちが勝つのか。僕はガリガリ弓矢マンが勝つに100万円、先生はカピカピお米粒くんが勝つに100万円ね。勝手に決めるなよ。先生だってスケルトンの方にかけたいな。さあどっちが勝つのか。結果は僕の勝ちでした。お前も入ってんのかよ。それなりに整地ができたからもう作ってっちゃいましょう。1時間以上かけてガラスもたっぷり集めたぞ。それじゃあガラス猫作っていこう。といってもこのまま普通に作っても今までの猫と変わり映えしないね。だから顔をかけさせて割れたようにしようかな。ガラス猫っぽくていいじゃない。本当はもうバラバラにしたいんだけどね。もう猫でもなんでもないじゃん。作業開始と言ってもいつも通りの猫の作り方と一緒。でもいつもとちょっと違うのは、半分できたら上は半分しか作らない。割れた部分を作るためにね。今気づいたけど天空村の影やばいことなってるよ。天空村の下にお米粒村できちゃってるよ。あれはマグマでもぶっかけて遊ぶかな。変な遊び考えるんじゃないよ。顔の上半分を作っていきます。上部分半分ができて耳も作り終わりました。仕上がりはこんな感じ。綺麗に割れすぎだからここから丸みをつけていきましょう。少しずつガラスを肉付けしていきます。イメージができないので確認しながらつけていきます。これなら割れてる感じがするかな。でもやっぱりバリバリに割れてる感じにしたいな。胴体はこんな感じでまあいいか。あとはより割れてる感じを出すために破片を上に散らばせたいね。土で上に上がっていってそこにガラスをつけていこう。これで浮いてる感じを出していきましょう。イメージが湧かないからとりあえずつけてみて確認しながらやるしかないね。適当につけまくってはい完成じゃないんだよね。意外と真面目なんだよね。うるせえ、キャラ壊すようなこと言うんじゃねえよ。せっかく作るんだったら綺麗に作りたいからね。ついでに顔も作っといちゃいましょう。そっちの方がイメージができやすそうな気がするからね。そして足も作っちゃいましょうか。今のところこんな感じ。もうこれで完成でいいかな。もうちょっと顔の部分飛び散ってた方がいいだろう。そこまで言うなら頑張りますか。
一個大きめのを作っといた方がいいかもな。そして丸だから曲がってた方がいいのかな。まあ作ってみてダメなら全部割っちゃえばいいか。割るのはもったいないだろう。せっかく作ったから、砂だから。一個大きめに作ってみたぞ。どんな感じかちょっと見に行ってみよう。結構いい感じにできたかな。あとちょっと散らばせたらいい感じになりそうだね。近くで見たらあそこやばいな。でもあそこにマグマぶっかけたらめっちゃ楽しいだろうな。また言ってるよ。小学生が考えることは怖いな。次は奥側にガラスつけてみよう。さっき大きく作ったし小さめでいいかな。ちょっと本体に近すぎちゃったかな。大失敗。でも直すのめんどくさいし、これでいいか。いいのかよ。たまに適当になったらよくわからんな。次は小さめに作っちゃおう。これで完成かな。でも今作ったのが奥と重なっちゃってるな。これは作り直した方がいいか。大事なガラスだけども割っちゃいます。もったいないな。先生がプライベートでガラス1000個集めとけばいいだけの話。やっぱり先生集めなきゃいけないのか。あじぺちぱー。ガラス付け直して完成しました。それでは見ていただきましょう。こちらガラス猫になります。どうぞ。ガラスが割れてるところがガラス猫っぽくていいよね。もうちょっと飛び散らした方が良かったかな。次はマグマタンク猫を作りたいけども、まだまだガラスが足りないからバトル猫を作ろう。そしてずっとサボっていた海底神殿を砂で埋める作業も再開したいね。もう何ヶ月もほったらかしにしてるからね。こっから遠いのはいけないんだよ。でもネザーを通れば一気にワープできるよって聞いたんだよね。まずはワープを取って前の拠点に戻ろう。行ってきます。なんかすごい音が聞こえるぞ。どうなってんだ。攻撃されてんのか。助けて。なんかハマっちゃってるよ。抜け出せなくなってる。すごい量のカチカチお米つくんだ。こんな量に襲われたら勝てるわけないよ。やめて。ああ、やられちゃった。せっかくレベルたくさん上げてたのに。アジュペシパー。エンチャントとかしとけばよかったな。もったいない。あとこの周り囲っとかなきゃやっぱりダメだね。それじゃあリベンジ行ってきます。うわぁ、攻撃食らっちゃってるよ。急いで敵を倒しまくるんだ。あー、豚みたいなのも攻撃しちゃった。一人攻撃したら集まってくんだもんね。どっかに落ちた。大丈夫か。燃えちゃってるのもピンチだな。あー、豚みたいなやつ来た。一人で向かってくるなら全然へっちゃらだな。他の奴らは全然襲ってこないな。落ちてよかったみたいだ。上に上がったら大量にいるか。結構いなくなってるな。よかったよかった。ガチガチお米粒くんを倒してようやくここにも平和が訪れたぞ。地獄だから全く平和には見えないぞ。アイテムも無事回収。でも回収できなかった方が飯までよかったかな。どんだけみんな人の不幸が好きなんだよ。それじゃあゲートに入って最初の拠点に戻ろう。まずはここからの海底神殿までの距離を測ろう。これがめちゃくちゃ遠いんだよな。ようやく到着しました。拠点がこの数字で、海底神殿があるのがこの数字。先生どれぐらい進んだか計算して。自分で計算しろよ。だいたい2400と750マイナスになったって感じかな。ネザーで1マス進めば現実で8マス進むっていうから、さっき計算した数字を8分の1すればいいのね。8分の1したら先生いくら。だから自分で計算しろよ。だいたい300と100かな。今の場所からその数字をマイナスした場所にネザーゲット作ればいいのね。数字が減る方角にどんどん歩いていきましょう。
大体の場所に到着。でもここら辺豆腐一家がいるから厄介だな。こいつに隠れながらもうちょっと正確な位置まで移動。ここで攻撃されて落ちてった方が面白いんだろうな。ああ落ちたくなっちゃうよ。落ちるなよ。またここ戻ってくるのめんどくさいんだからさ。豆腐一家がさっきからうろちょろしてて厄介だな。もう大体の位置でいいから寝下げと作っちゃおう。ここに火をつけて果たしていい場所にワープできるのか。移動したい座標はここ。果たしてたどり着けるのかって。画面止まっちゃったよ。大丈夫か。完全にバグっちゃってるよ。そしてこのままデータが消えましたとさ。あちゃぴちゃぱー。嘘つくなよ。結局動き出しただろ。1分ぐらい固まってましたけど大丈夫でした。果たしてここにはたどり着けたのか。ちょっとずれちゃってるな。惜しいね。200に出たかったのにマイナス300ってことはもうちょい奥にネザーゲット作んなきゃいけなかったってことか。違うわ。そしたらよりマイナスなところに出てきちゃうよ。計算できないんだから。間違って変なとこに置いちゃったよ。大失敗。スーパースミもなくなったから一旦拠点に戻りますか。ああ間違ってマグマダイブしちゃったよ。何やってんだよ先生。先生関係ないだろ。さっきの失敗引きずりながらプレイしてたらやらかしちゃったよ。これでやられなくてよかったよ。無事現実に戻ってこれました。すごいミスしまくりそうだから今日はこの辺でやめとこうかな。今度はネザーに鉄道作ってワープしやすくしようかな。そしてそろそろ海底神殿を攻め込もう。それでは次回お楽しみに。あと高評価も忘れないでね。それじゃあまたお会いいたしましょう。さよなら。チャッチャッチャチャッチャッチャチャッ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 チャンネル登録よろしく。